ちょっと U10 本これ見て、ちょっとこれ見て、ユージポン、ちょっとこれもう来とるかな、そろそろ。やつらどう思う？今年は一緒に行かんか、ユージポン。サイズのほぼチンコギにはもうまず入らないです。だいたいここまでです。おっと、そして素晴らしい、素晴らしいもの来ました。お、こっちにもおるし、そしてこっち、この1キロぐらい推定 1.3キロ。あとはハモとエビです。なんとこれを取ってくれることになりました、組合が。これも収穫できます。そもそも美味しいのにね、未利用魚だったんですよね。食べたら美味しいのになんでかなと思ったんですよね。ついに取ってくれることになりました、組合。組合の若い子が頑張ってくれて、売り先を見つけてくれました。暑くなりましたね。連日35度、日中たまりませんね。行けても行けないかもしれませんけど、一応行きます。一応行けてきます。死んだらアウトなんで、一番ごと行けばをチェックします。
これは1キロあるんかな、なんかギリギリ流すと980とかぐらいっぽいですね。これはもう800ぐらい、これは650でした。これも1キロ足らず、これも1キロ足らず、こちらも1キロ足らず。あと数匹見えてますけど、1キロ足らず。あとは2名でした。夜の残しが折れそうです。でもカブがいましたね。これは1キロありそうなけど死にそう。まあ神経締めでいいんですけどね。糸手が入るから泥が抜けなくて泥食っちゃってますね。まあでもさすがにこれだけ数いたらいいんですけど、ちょっと腰が折れるので移動しましょう。よいしょ。すごすぎる。最近大ダコちょこちょこいるんで、大ダコ当たってもらいたいですね。おお、食べた。デカゴチ、デカガニやりました、やりました、来ました。スズ、一度骨が青色だと紹介したやつです。この度はこれが良かったですね。これとデカゴチ、どこ行きましたかね。これ、これが素敵でした。ハモまで、ハモなんでかわからないですけど、多分一番いい時期なんでしょう。相場がすごい、めちゃくちゃいいですね。助かってます。よし、これはないか。もう悩むけど、ないか、ないでしょ、ないでしょ。これがもう一番
ストキャッチでしょうね、これ。ベストキャッチです。でも逃げてたりするんですよね。よかった、でけえし、しかもめちゃくちゃでけえし、やべえでけえし、あ、やべえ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 、おー、よかった、やべえでけえし、片足取れちゃいましたけど、あ、でも席入ってないですね、これも、もう3番号離したんかな、なんか年寄りっぽいし、こんなとこにもイイダコが孵化してます。大きくなってちょうだい。夜でも28度ぐらいありそうなぐらい暑いですけど、魚たちももうすぐヘロヘロになるので、できるだけ早く処理せんといけんですね。一生懸命やってる、これでも一生懸命早くやってるつもりです。
ケースね。これもこれもこれも。そしてこれも。寄ってきましたね。チェック。早いですけど、あとスーパーして帰りたいと思います。かなり早いですが、今日はもう十分でしょう。この網からちょっとゲタが見え出しましたね。お、これはもう絶対に拾います。ちょっとだけ潮の返しなんでゲタが見えます。足りんかもしれません。今はそんなに。はい。針に数えてみたんですけど、十針玉です。何がそんなに？こっちが。すげえね、八方が。そうなんです。おわ。言ってなかったけん。うん。まあ突然出てきたけん。おお、すごいな。出たら出てくるもんですね。ああ。出てくるというか寄ってくると言えばいいのか。おお。言ってなかったけん八方が足りんかも。ああ、頑張ります。それだけじゃないです。はい。ですけど。うわー。なんと今日はこっちで。寄ってきたんでしょうね。暑くなったんで。おお、やりましたね。帰りにもう閉めたんよ。うん。バーッとアップアップしようで。一生懸命。こちらよ。あとはハモとかニゼとか。はい。まあ、ほぼこっちです。はい。おお、すごい。そうなんですね。うん。なるほど。針玉もすごいな。ちょっとおかずがございません。結構あるんじゃけど。うん。こんなで野菜くれたけん。はい。近所のおじさん、おばさんにあげてください。はい。なので我々は直売所へ行っておかずを買いましょう。はい。と仕分けが大変ですので。うん。
はい、急いで、はい、仕分けましょう。はい、いくら定休レストランといえど前菜はスープからです。スープスープ、ありがとうございます、はい、自家製コーンポタージュスープスープです。白い妖精で作っております。もちろんいただきます。うん、ちょっとうさぎ、いや、うさぎで作った、うさぎになっちゃった、全然うさぎじゃない。これ美味しすぎでしょこれ。むちゃんこ美味しいな、これ。学生の頃レストランでアルバイトしたこともありますが、そこのコーンポタージュスープより美味しい、自分家の方が美味しかったという、衝撃的。やべえなこれ。玉ねぎとコーンと、あのコーンソメ、玉ねぎの甘みとコーンの甘みダブルって言ったもんな、これ。うん、砂糖も何も入ってねえのにな。砂糖入れてなしでこれ、うん、やっばこれで、メインはこれです。メインはこちらです。何でしょうか。正解はヒラです。ヒラを刺身にしました。骨があるので大変です、刺身にするの。骨がないとこだけします。大きいヒラだった。ヒラは酢漬けが美味しいですよね。ママカリやこの城に比べてヒラの方が歯ごたえがあるんでですね、まあ、自分はヒラの方がお酒に合うんじゃないかなと思いますね。ヒラの刺身いただきます。なるほど、いつも酢漬けにするのであっさりの魚かと思いきや、あっさりなんですけど、こってり味あるの。おー、甘い、油がすごい甘くてめっとい、ほんとグレーシーですね。油油です、ほんと全然いけるやん。びっくりしました。一個丸々で売っとんだよ。うん、それはもうさばかにはいけんけんな、うん、それが手間っちんが大変ですよね、ほんと手間が、手がましい、ほんとなら骨切りせんやつ。うん、これからは骨がないところを刺身で食べよう。うん、ほんといけるわこれ、うん、驚きじゃん。今回もご視聴ありがとうございました。食べてみて、うん、油を感じんやん、油を、すごい油で、うん、まじゃ、美味しいか、美味しいな、うん、甘いもん、うん、うんうん、ナイション、そんなとこで何しよう。